こんにちは。チベットテレビのテストモです。チベット This Week では、チベットやダライラマ法王、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法王はインド北東部で法話を行われました。ダライラマ図書館及び公文書館は一般公開に向けて法の受賞ギャラリーを開設しました。中央チベット政権はダライラマ法王のノーベル平和賞授与34周年を記念し祝いました。ベンバツリン主席大臣とケンポスナムテンベル議長は第27回ヒマラヤフェスティバルに出席しました。ノマスリンテカン副議長はデリーでチベット議会代表団とともに人権擁護活動を行いました。EU のミシェル大統領は北京での第24回中国 EU 首脳会談でチベット問題を提起しました。欧州議会はチベット人の子どもたちの強制同化に関する決議を採択しました。ノンジルマ大臣はベルギーとフランスの議員と会談しました。ナムギャチュル代表は希望の日、北米支部の代表団と会談しました。第3回マハラシュトラ州インド・チベット友好協会大会が34回目のノーベル平和賞記念日を祝うために開催されました。今週火曜日、法王はシーキム州政府の要請により、パルチョスタジアムで野生トメ散歩の菩薩の37修行について法話を行われました。また同日、法王は州政府のガマパ公園とギャワランザンパ像プロジェクトの礎石を事実上築きました。シーキム州政府はダレイラマ法王がサルガラへ出発される前に、シーキム訪問を記念してサマンバワンで終宴会を催しました。今週の木曜日、法王は瀬戸ギュ総院で一般の法案に続いて菩提新正期の儀式を行いました。ダレイラマ法王は先週の土曜日、ダラムサラのご自宅からシーキムとサルガラに向けて出発されました。ダレイラマ法王は今週の月曜日、シーキムに到着され、シーキム政府やシーキムのチベット人コミュニティをはじめとする多くの人々から熱烈な歓迎を受けました。シーキム政府の宗教事務大臣であるソナムラマ氏、シーキム州の首相であるシュリプリムシンタマン氏、首席秘書であるシュリビジャイ・ブシャン・パタク氏、警察庁長官であるアムレンドラ・クマルシン氏、および数名の大臣や役員、さらにはガントーク、ダージリン、カリンポンからのチベット人代表も王の到着を歓迎しました。北東地域の訪問を終えた後、法王は2023年12月20日から2024年1月1日までブッガヤを訪問し、制作プログラム、祈祷会、法話、居住供養の儀式などを行う予定です。12月10日、ダライラマ信託はダライラマ法王へのノーベル平和賞授与34周年を記念して、ダライラマ法王の受賞ギャラリーを開設しました。この受賞ギャラリーはダライラマ図書館、公文書館に設置され、今後一般にも公開される予定です。国会の小期権ヒマチャル州の議員であるスディルシャマー氏と元首席大臣であるサンドリンボチン居住が新しいギャラリーの落成式を行いました。シャマル議員はダライラマ法王の生涯の定石や賞を収めたこの博物館はヒマチャルプラディッシュだけでなくインド全土にとって重要な意味を持つだろうと述べました。サンドリンボチ居住はこの取り組みの背景について、これは一般の人々がダライラマ法王の時代を超えた遺産を訪れ、知ることができるようにすることであると述べました。そしてこのセンターは法からの現在と未来の世代への知恵と知識の貴重な贈り物であると付け加えました。このセンターはダライラマ法王の宗教的な教え、説教、贈答品や受賞歴などの文書資料の保存に加え、研究者や学者が情報と研究資料を集めるための学習センターとしても機能しています。中央チベット政権はダラムサラのティチンシュリンツーラカの中庭で数百人の出席者を迎え、ダライラマ法を
14世のノーベル平和賞が授与34周年を祝いました。内閣とチベット亡命議会は声明の中で、慈悲の実践におけるダライ・ラマ法の先見的なリーダーシップと、紛争解決と人権促進における努力への貢献に対する障害をかけた公約を評賛しました。声明を発表したペンバツリン主席大臣とケンポ・スナムテンベル議長は、この日が75回目の人権デーでもあると指摘し、チベットの指導者たちは中国が白書の中でチベットを製造という言葉に置き換えた唯一の目的は、世界地図からチベットを消し去り、世界の人々の記憶からチベットを消し去り、その後根拠のない正当性を主張するためであると述べました。このイベントでは地域治療に25年間貢献してきた3人のスタッフが表彰されました。ダラムサラのチベット人居住区事務所は、チベット医療制度登録者の目標を達成したことで、目標達成賞を授与されました。このイベントではまた、チベット舞台芸術研究所であるティパンのやる気ミュージカルシリーズや、チベット医学の医療費に関する代替用語集も発表され、ティパのアーティストやダラムサラにある学校の子どもたちによる文化的なパフォーマンスも行われました。駐チベット政権の公安省のドマゲリ大臣は、12月12日の夕方にチョーカースムホールで行われた関東区のチベット人コミュニティによるダライ・ラマ法王にノーベル平和賞が授与された34周年の記念行事に参加しました。大臣は特にプリムシン・タマン首相のもと、法王の訪問のために最高のもてなしを手配したシーキム政府に感謝の意を表しました。この日は北米、台湾、ベルギー、スイス、フィヒンテンシュタンのチベット人コミュニティによって世界各地で祝われ、オーストラリアでは世界人権宣言75周年を記念して、12月10日にシドニーのアシュフィールドユナイティング協会でビール・クルーズ財団主催のすべての人のための自由、平等、正義と題する宗教間特別礼拝が行われました。礼拝には様々な宗教団体やコミュニティの代表者が参加しました。また同日、オーストラリア、ニュージーランド、中国共産党被害者連合はシドニー市庁舎前で中国共産党の暴政を非難する集会を開催し、同様に在日チベット人コミュニティもウイグル人、南モンゴル人、香港人、その他世界中の抑圧されたコミュニティとともに東京新宿で人権デー75周年を記念し、集会とピースマーチを行いました。また12月10日、インド・チベット友好協会は、ダライ・ラマ法のノーベル平和賞授与を記念する第27回ヒマラヤフェスティバルをチベット舞台芸術研究所の講堂で2日間にわたって開催しました。ペンバツリン主席大臣とケンボスナムテンベル議長は、主賓としてフェスティバルの公式プログラムに出席しました。その他、主賓としてナグロータ州議員でヒマチャルプラデシュ観光省閣僚のラグビルシン・バリー氏、特別ゲストとしてダラムシャラの市長ニヌマ・シャルマ氏が出席しました。このフェスティバルは1989年12月10日にダライ・ラマ法王がノーベル平和賞を受賞し、国際的に認められたことを記念し、1995年に始まりました。今週の水曜日、インド国会の冬季会期中に合わせ、ドマツリンティカン副議長を団長とし、テンバヤンベル議員とサネッツァン・トゥンドゥルペシ議員からなるチベット亡命議会常任委員会の代表団がデリーでの人権擁護活動を開始しました。彼らはイクバル・シング・ラルプラ議長、インド政府少数民族国会委員会のダニア・クマ・ジナパ・トゥンデン議員、ジンチェナモ議員、キレン・リジジュ地球科学大臣、ビジェイ・サンプラ・被差別部族国会委員会委員長、インド国会議員など著名なインドの要人と交流しました。12月7日に中国北京で第24回 EU 中国サミットが開催され、これは2019年以来の対面サミットでした。サミット後の EU 首脳の共同記者会見で、ミシェル大統領は EU にとって人権と基本的な自由を普遍的なものであり、人権侵害の事例から目をそらすことは決してないと述べました。そしてチベットにおける
人権侵害のような具体的な懸念事案に焦点を当てることを確約しました。欧州評議会のミシェル大統領と欧州委員会のウルズラ・フォンデア・ライン委員長は EU の代表であるジョセフ・ボレルとともに中国の習近平国家主席と李強首相と会談しました。チベット事務所ブリュッセルのリンジンゲンカン代表は中国 EU 首脳会談終了時にミシェル大統領の発言を強力な政治的なシグナルとして高く評価し、このような表明は EU がチベットに関連する問題を重要視していることを示すものであり、引き続き重要な議題であると述べました。今週の木曜日、欧州評議会は中国の寄宿制学校におけるチベット人の子どもたちの抑圧的な強制動化を非難する決議を賛成多数で採択しました。この決議は水曜深夜に行われた欧州議会の議員たちによる活発な討論の結果、決議案は賛成477票、反対14票、棄権45票で採択されました。この決議は中国政府に対してチベットでの寄宿学校制度の即時廃止を求めるとともに、評議会及び加盟国に対し、回答する制度に関与した中国政府高官の制裁措置を採択するよう求めています。チベット事務所ブリュッセルの玄関代表はこの決議を歓迎し、中国の寄宿制学校で約100万人のチベット人の子どもたちの強制動化に関する欧州議会の迅速な決議に感謝の意を表しました。この決議案は今年3月にダラムサラを訪問した欧州議会代表団の一員であった刷新グループのサリマ演武欧州議会議員によって提案され、他の政治グループによって支持されました。今週、情報国際関係省のヌンジルマ大臣は、ベルギーとフランスの国会議員、大使、チベット支援者、チベット人コミュニティのメンバーと面会しました。大臣はベルギー連邦議会外交委員会のエルス・ヴァンフーフ委員長を表敬訪問し面会しました。ヴァンフーフ氏は中国の寄宿制学校におけるチベット人の子どもたちの強制的な動化を非難しています。また大臣はベルギー政府高官やフランス上院のチベットグループのメンバーと会談しました。隣人玄関代表をはじめとしてブリュッセルのチベット事務所のスタッフ、ウィツァン協会、中止ガンル協会、同盟協会、地域チベット青年協会、地域チベット女性協会を含むベルギーのさまざまなチベット人コミュニティ協会の代表者たちがヌジルマ大臣を温かく迎えました。12月9日土曜日、ナムギャチュル代表は希望の日北米支部グローバルソーシャルアクション代表の豊田雄山氏、過去の苦しみを未来の平和に変えることを推進する世界的な平和団体、アニ・バクマン USA 事務局長と面会しました。ナムギャチュル代表はワシントン DC のチベット事務所から炎の力が強まるよう願いと祈りを捧げました。今週月曜日、ワシントン DC のチェコ共和国大使館はチェコ大使公邸で人権で朝食会を開催しました。チベット事務所を代表してツルトゥルムギャツ中国連絡官が出席しました。自由キューバセンターの代表団も出席しました。スタシェークチェコ大使は中インドチェコ大使を務めていた頃、法王の誕生日を法王のご自宅で祝った思い出を振り返りました。スルトゥルムギャツ氏は大使にチベットの現状を報告し、招待状を送ってくれたこと、そして人権問題を外交の重要な一部として優先してくれたことに感謝しました。12月10日、中央チベット政権情報国際関係省のカマチュイン秘書が、インド・チベット友好協会の第3回マハラシュトラ州大会に出席しました。1日がかりで開催された ITFS のマハラシュトラ州大会は、17地区のユニットとそのメンバー全員によるチベットの大義を支持する全会一致の宣言と州レベルでのチベット擁護のための行動計画で閉幕を閉じました。大会は ITFS 全国会長であり、州会長でもあるアノンド・チョジュルの指導のもと、アムルド・バンソード氏が州会長を務めるジュリ・ババサヒブ・アンベドカル・メモリア・コンベンション
センターで開催されました。マハラシュトラ州17地区から約100人の ITFS のメンバーが大会と常任委員会の会議に出席しました。また、中央チベット政権の情報国際関係省の共同書記官であるナワントメ氏が12月9日にアサム州ディスプラで開催されたインドとチベットとの会議であるバラッティバット・サマワイ・サンガの各年の会議に特別ゲストとして招かれ、スピーチを行いました。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございます。